私を待たせるのは高くつくよ。その分早く終わらせるさ。期待しているよ。相手がメイさんじゃかわいそうだったね。君が言うの？僕は優しい方だと思うけどな。味方でいいんだな。いや違うな、俺はお兄ちゃんだ。真面目にやってくんねえかな。俺たち兄弟に勝てると思うの？またなんか言ってるよ。なんと言おうとユージは俺の弟だ。お兄ちゃんの力を侮るな。兄としての手本を見せてやる。はい、兄ちゃん。兄さんに続きますよ。エソ、ケチズ、二人とも無事か？問題ありませんよ、ケチズも。俺たちが相手だ。あなた方も運が悪い。兄弟の敵なら生かしてはおけないからな。我々は誰にも負けませんよ。勝てないだろう。弟たちのためなら誰であろうと倒すだけだ。いやーし、二人がいれば勝ったも同然ですね。俺たちが揃えばどんな相手でも余裕だな。やはり兄さんは強いですね。さすがだな。弟たちがいるから俺は強いんだ。弟たちには指一本触れさせん。俺たちだって共に戦いますよ。弟の前で負けるわけにはいかない。兄さんのためなら頑張りますよ。次も勝つぞ。姉さんの斧、超かっこよくない？高くつくけど、触ってみるかい？姉さん、俺まだまだ強くなるよ。どこまで行くか楽しみにしているよ、虎杖君。好きに動いていいよ、合わせるから。おっす！最初から全力で行く！次も期待しているよ、虎杖君。うっす、何回やったって負けないよ。こんなとこで負けてられねえんだわ。楽しみにしているよ、虎杖くん。俺も少しは強くなれたかな。君はもう十分強いと思うけどね。お手並み拝見といこうか、虎杖くん。うっす、ちゃんと見ててよ、メイさん。お疲れ、虎杖くん。無事かい？こんぐらい平気平気。まだ戦えるよ。やる気がないな、帰れ、ケチ。帰れか。そりゃマキ、お前の方だろ。もっと強くなってからかかってこい。いつまでその調子でいられるか見ものだな。この戦い、お前は足でまといだろ。酔っ払いよりは役に立つさ。やりごたえのあるやつを期待していたんだが。酔っ払いがわがまま言うんじゃねえよ。気を抜いているとすぐにやられるぞ。ジジイにだけは言われたくねえ。ちと本気を出しすぎたか。やる気なかったくせによく言うな。なんだ、私一人で十分そうな相手だな。痛い目を見ても知らんぞ。こんな酒飲みが一緒でも勝てるもんだな。あ、何か言ったか、マキ。あなたにも守りたいものがあるのですね。ああ、弟を守るためなら何だっていう。協力してくれて助かりましたよ。勘違いするな。お前のためではない。お前にも守りたいものがあるのか。この星を守るために私は戦うのです。他の奴らと比べて合わせやすかったな。嬉しいことを言ってくれますね。どうせ戦うなら勝ちに。
そうですね。手加減はしません。どうして？その程度でもう終わりか。思いのほか簡単でしたね。私たちが相手になってあげましょう。仕方ない。少しは手伝ってやる。長宗、あなたもなかなかやりますね。俺は兄としてできることをしたまでだ。俺のおもちゃだから邪魔しないでよ。ふん、バカを言うな。手は抜かん。長宗もなかなかやるね。さすがお兄ちゃん。やめろ。貴様は兄弟ではないだろう。兄の実力を見せてやる。長宗が本気を出すなんて珍しいね。お前だけで十分だっただろう。でも俺一人じゃ楽しくないからね。長宗、手加減とかいらないからね。関係ない。俺は兄として戦うだけだ。この調子なら次もうまくいきそうだね。そうか。次は一人で戦う。なぜ貴様と共に戦わねばならんのだ。そう言わないで、ちょっとだけ手伝ってよ。終わったことだし、俺は帰るからな。面白くないな。もっと喜べばいいのに。ち、そうか。お前と一緒か。なんだ、わしが仲間だと不満か。敵は倒したんだ。文句は言わせない。普段から協力すれば文句はない。長宗、手を抜いたら許さんからな。分かった。貴様は邪魔をするな。貴様、手を抜いておっただろう。勝ったんだから文句はないだろう。呪いとしての矜持のため、ここは負けん。ち、そんなもののために俺を巻き込むな。やはり簡単に倒せる相手だったか。俺の援護が良かっただけだ。本気で戦わないといけない。当たり前だろう。手を抜くなどありえん。終わったな。俺はもう帰るぞ。貴様と馴れ合う気はない。わしは帰るわ。目標を発見した。メカ丸、頼りにしてますよ。任せておけ。全て蹴散らしてやる。よし、これで役立たず返上です。誰も役立たずとは言っていないかな。お、待ってよメカ丸。東堂、単独行動はするなよ。お前がついてこい、メカ丸。お前は本当に自由だな。そう思うならお前が合わせるんだな。行くぞ。俺たちに勝てない相手などない。ああ、出力全開で行かせてもらう。この程度で俺たちが満足するとでも思ったか。別に俺は十分だ。早く報告に行くぞ。見るからに退屈。お前もそう思うだろう。やってみなければわからないだろう。つまらん戦いをさせやがって。今回ばかりは東堂に同意だな。東堂、無茶な動きは控えてくれ。ふん、それは相手次第だ。いい勝負だったんじゃないか。まあ、退屈しのぎにはなったな。俺の攻撃とお前の射撃で勝ちに行くぞ。任せなさい。私を誰だと思ってるの。最初から勝つことは分かっていた。もう少し素直に喜びなさいよ。こんな奴相手に時間かけてる暇ないのよ。早急に終わらせればいいだけの話だ。なかなかいい連携取れてたんじゃないかしら。ああ、次もその調子で頼む。メカ丸、壊されないよう気をつけなさいよ。
安心しろ、同じ鉄は踏まん。あら失礼、少し本気を出しすぎたかしら。戦いは常に本気で挑むべきなんじゃないか。舞、隙をつかれないよう慎重に行け。私を見くびってもらっちゃ困るわ。舞、射撃の腕が上がったんじゃないか。あら、嬉しいこと言ってくれるじゃない。遠慮はしない、勝つのは俺たちだ。私たちの敵じゃないってことを分からせてやる。その程度で挑んでくるとはな。出直してきた方がいいかもね。気合い入れていくよ、メカ丸。当然だ、全力で攻めるぞ。さすがメカ丸、あっという間だったね。大したことない相手だったな。メカ丸、準備はできてる？問題ない、最大出力でいくぞ。メカ丸、故障してない？問題ない、すぐ修復できる。対象は捉えた、行くぞ西宮。オッケー、さっさと片付けるよ。任務完了だな、助かったぞ西宮。私にかかればこれくらい余裕だよ。強敵かもしれない、気合を入れていくぞ。気合は入れても無駄打ちはするなよ。終わったな、カモは無事か。ほんのかすり傷だ、大したことない。勝ちを譲るわけにはいかない、全力で行くぞ。当然だ、出力全開で行かせてもらう。まだまだ改善点がありそうだな。そうだな、次回につなげるとしよう。遠慮せず先制していけメカ丸。ギョイ、俺たちで勝利を収めるぞ。よし、想定よりも早く終わったな。これなら報告も楽に終わりそうだ。カモ、戦う準備はできているか？問題ない、いつでも行けるぞメカ丸。今回はこんなところか。勝てたのはいいが、ここで満足してはいけないぞ。